こんにちは、リーチェンジェルのセイラです。セイラのコスモでいいじゃん in 高田のババ2回目の収録です。私が楽しく打って成長するという番組なんですが、それ以外何も決まっていません。そうなんですよね。ということで今回はミッションを与え、それをクリアできたらその数に応じたご褒美、できなかった場合は罰ゲームをしてみたいなと思っているんですが、いかがでしょうか。褒美何がもらえるんですか。セイラさんが、はい、食べ物が好きだと友人の姫宮さんからお伺いしているので、はい、食べ物にしようかなとは思っているんですが。めっちゃ嬉しいですねめっちゃ嬉しいで、できなかったら罰ゲームなので、罰ゲーム痛い思いをしてもらうと。痛いって言いました。痛いって言いました。言いました。痛い系なんですね。痛い系です。マジか。はい。ミッションの方は先ほど発表しますので、はい、早速店内の方行ってみましょうか。はい。それでは行ってきまーす。の方発表したいと思います。そうですよね、罰ゲームかご褒美がある。見ていいですか。どうぞ。見ていいですか。はい。見ます。待って、これは6個もあるじゃないですか、はい、ちょっとこんな感じなんですけど、全部です。今日全部ですか。6個しかないですよ、ミッション。これも振り分けなんですけど、はい、0から1個は罰ゲームです。はい、はい、やっぱそうですよね。はい、はい、2から4はプチボーナス、はい、プチボーナスがあるんですか、はい、あ、2個からはもう罰ゲームじゃない。はい、プチボーナス。あー、優しい、めっちゃ優しい、思ったより優しいよかった。あ、そういうふうに言われるので、0から2は変えないでください。罰ゲームです。いや、じゃあ1でいい。0から1、3、4がプチボーナス。ちょっと待って。5、6がご褒美、はい、じゃあご褒美目指して頑張ってください。はい、ちょっと、はい、あ、これちょっとお願いします。ちょっとミッションのためにツイッターを更新したいと思います。自撮りしよう。とりあえず自撮りする。どうしよう。どうしよう。どうしよう、普通に自撮りしよう。どうしよう。ちなみにセイラさん、お気づきかどうかわかんないですけど、はい、あ、ホクホクと時間が過ぎてる。あ、そうだ、1時間以内に当てるミッションもあったの忘れていた。私はやばい、やばいじゃん、やばいじゃん。どうしよう、待ってください。結構今13時50分になります。あ、もう10分経ったってことですか。どうしよう、よくわかんないツイートしちゃいました。もういいや。まあ、今のところ15分使いました。15分使う、じゃあ45分以内に当てたいと思います。では受精の方を再開したいと思います。ツイッター終了。いいね、誰か来ましたかね。ちょっと、様子見ていいですか。一回ちょっとさっきほどのツイッターの方の様子を見たい。来てないかも。あ、すごい、リツイートしてくれてる。すごい。あ、すごい。あ、リツイートしてくれてる。
なるやつ何なんだろう。え、おーってなるやつは前兆です。前兆、はい、あ、なんと対決、対決、対決だ。暑いの、なんかでもちゃんなんか引いてないです、暖房。あーもう最速で負けた。早い、負けが早かった。まあでも対決行ったことに意味ありますよね、やっぱ。あと30分です。早い、時間経つの、時間経つの早くないですか。ミッション結構レベル高くないですか。前回の引きの強さを信じて入れた。結構たまたまで1回目、1回目だったからかも。時間がやばい。いやー、達成できなかったということで。あ、奥の人、あ、得点だ、得点入った、やった、得点入った、おめでとうございます。やりました、落ちてこい、やった、落ちてきた。もっと大きいの落ちてきてほしいな。あ、落ちてきた、なんか取りこぼした、私大丈夫。ティラノサウルス落ちてきてほしい。え、行きたくない、まだ。あー、どう、どうだろう、お願いします。またさっき、バドミントン、星さんお願い。あ、やった、ベル引きましたよ。どう、ベル引きました、これ勝てるかな。え、なんか強い強い強い、え、嘘嘘嘘嘘ダメじゃん、私もう泣きそう。はい、ということで、あと移動してきました。一気当選なんですけど、初めて打ちます。それでは早速打っていきたいと思います。初打ちっていうことで、はい、スペックだけおさらいします、はい、あ、 ありがとうございます。初回の当たりが 319.9 分の1、はい、300が、はい、で、ST に突入すると、はい、76.7 分の1になります。 76.7 分の1で、ST 突入率が 82%、はい、ST の回数が120回。なるほど、ありがとうございます。いや、一応ミッションのおさらいすると、はい、1時間以内に当てる、はい、まあ、はい、ザ・マーサーメダルでプラス、はい、自分初のトークツイッターで、はい、いいね40回5連チャン、はい、プレミアを引け。自分初のトーク、トーク、そう、お菓子作り前たまにやってたんですよ、ツイッターに載せてたんですけど、なんかあの自分で食べて自分で大幅にカロリーを摂取することになるのでやめたんです、お菓子作りは。昨日ピーマンの肉詰め作りました。おとといぐらいはカレー作った、キーマカレー。ひき肉が余ったかピーマンの肉詰めですか。いや、ピーマンが余ったんです。腕前はいかがなんですか。え、どうなんですかね、自分しか食べてないからわかんないです。なんか青フルーになりました。発展するかもしれない。おお、しましたし、なんと、え、当選チャンスだって。あれ 30% ぐらいでしたっけ、1.3 チャンス 30% ある。なにこれ、 3.5？え、一気当選チャンス、なんと
中はいいんじゃないですかこれ。おっ、これちょっといけそうですね。いけ、いけそうですね。 30%、 30%。 あ、ダメだ、ダメだ、惜しい、惜しい。 30% だからあと2回くらい行けば引けるはず。駅当選チャンスに。え、これ変わった。熱そうな流れ、3番前出てる。おお、あ、これは、いけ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 、続け、また来い、また来い、また来い、どうなどうな、え、どうどう今の、あ、ダメだった、ダメだった、ダメだ、これごと上がってきたかのように一瞬見えたけど全然違った、惜しい、いい、いい感じ、はい、ということで、はい、ミッション1失敗、え、なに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 、1時間経った、あー、1時間経っちゃったんだ、そんな感じ今、今1個とりあえず×確定。え、かわいい、この子めっちゃかわいい。泳ぐぞ、バカスモード終了のお知らせ。続いて地下室モードに突入です。いや、全然普通のモードです。いや、なんかあの言霊。お疲れ様です。実戦終了いたしました。早速結果の方なんですけども、ご覧いただいていた通り一度も当たらなかったので回収はゼロです。投資はすごい結構たくさんたくさんですよね、やっぱ。はい、ミッションがありましたよね。そっちの結果の方も見ていく感じですよね。はい、見ていきます。はい、ありがとうございます。じゃじゃん、こちらまず1番、1時間以内にやってよ、これは当たらなかったので、はい、×決定してました、×です。続いて、サマエでプラスにせよ、これも一度も当たらなかったため確実に×。自分初のトーク、これは個人的に丸個人的に丸、ということで丸。ツイッターでいいね40。さあ、こちら見ていきましょう。じゃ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 ん、見てください、いいね、43件いいね、43件、8件もリツイートしてくれた方がいます。リツイートといいねしてくれた方ありがとうございます。ということで、いいね40は丸、はい、ですね、丸です。丸が2つ、2つ、2つということは罰ゲームです。それでは早速罰ゲームします。はい、ということでね、準備完了しました。腕のところにね、つけさせていただきました。電気です。怖い怖い。心の準備はできましたか。いや、あんまできてないですけど、やっぱ始めちゃった方がいいですよね。そうですね、早くやった方がいい、こういう怖いものは。いきますよ。え、待って、超怖くないですか。3秒前、2、1。止めよう、これいつまで、待って、どうなったの、これ、やばい、もう一回やってください。じゃあもう一回いきますよ、もう一回味わう。ということで罰ゲームも終わったのでね、締めていただいてよろしいでしょうか。どうぞ。なんかもう全部なんて飛んだ、飛びました。
ちょっとこれやってください。ちょっとやってみてください。皆さんがどんなリアクションなのか超気になる。あの早くするやつどうやってやるんですか。いやちょっと一回こう。大丈夫でしたか。ということで、セイラのコスモでいいじゃん。イン高田のババ終わります。皆さんもぜひコスモでいいじゃん。さよなら、また見てください。